これ乗れないよね今。おいで。なんでいいな。はい。散歩。散歩。散歩。はい。はい。これせいが散歩行かれへんねんと。散歩行こう。つけて。散歩行こう。散歩。な。それどこちゃうわ。散歩行こうで。散歩じゃない。散歩じゃない。散歩。もう、おいんじゃん。すごい。楽しんでるのか、書いてんのか、嫌がってんな。それだってお初だもん。まあでもこれがないとね、あかんのよ。わかった？わかってる？お寿司くん。わかってる？おい。わかってる？なあ。さあ、夜遅くまでさ、これ。言ってて。なあ、今日何時に起きたと思う？なあ、おい。ごめんなさい、ちゃうで。こんな元気やったら散歩連れて行くぞ。あかんって言われてるけど。おい。一発であれやってんで、違うところで笑われるとこやってんで。なあ。
お座りして。8じゃねえんだな。お座りして。お座り。お座りして。まあ、タッチでいい？違うけど。頑張ろうな。お座りからな。いいんです。いいんです。じゃあ絞ってはいはいはいどうぞ行ってこい。ようこそお寿司おいで。おいでおいでおいではい。はい。頑張ってきてよしはい抱っこして怖かった。分かった